ごちそうさまでした。ランチ系用武蔵境行き発車します。お待たせいたしました。本日も西武バスにご乗車いただきましてありがとうございます。このバスはひばりが丘団地田無駅経由武蔵境行きでございます。次はひばりが丘駅入り口ひばりが丘駅入り口でございます。運賃はお降りの際運転表示器でご確認の上お間違いのないようお願いいたします。東京バス協会では東京都シルバーバス条例に基づき東京都にお住まいの満70歳以上のお客様に都内の路線バス都営地下鉄都電に自由に乗れる東京都シルバーバスを発行しております。お取り扱いは西武バスの営業所案内所で承っておりますのでどうぞご利用ください。次はひばりが丘1丁目ひばりが丘1丁目でございます。バス停留所付近は禁煙です。ご協力お願いします。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。はい、右曲がります。ご注意ください。はい、ひばりが丘1丁目です。発車いたします。次はひばりが丘1丁目浜田歯科医院前ひばりが丘1丁目浜田歯科医院前でございます。ひばりが丘2丁目です。次は中原小学校前でございます。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。車内ではマナーモードに設定しそのままご遠慮ください。渋滞補給付近では電源をお切りください。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。
原小学校です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。発車いたします。次は南西宮前でございます。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。はい、南西宮前です。はい、ありがとうございました。発車いたします。次は交番前でございます。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。はい、お嬢様でした。交番前です。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、どうぞ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。発車いたします。次は左の岡田に電話があります。出張します。こちらでお降りください。左の岡田に入口でございます。出張に左の岡優先はこちらでお降りください。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。左の方、西口です。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、お待ちください。どうぞ。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。発車いたします。次は緑町2丁目文化女子中学高等学校入口。緑町2丁目文化女子中学高等学校入口でございます。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。はい、緑町2丁目です。ありがとうございました。発車いたします。
願いいたします。西武鉄道の駅売店やコンビニエンスストアなどの自宅発売所もご利用ください。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。六角自動の前です。ありがとうございました。発車いたします。お待ちください。次は上宿住宅でございます。パチンコするなら田無のモナコへ。田無駅北口正面にございます。田無警察署からのお願いです。帰宅途中や買い物帰り、人繰りが多発しています。自転車の場合ともにセーフティーネットをつけましょう。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。上宿住宅です。はい、ありがとうございました。発車いたします。次は東京郵便局でございます。西武バスでは通勤定期券をお持ちのお客様に同伴される乗車家族が土曜、日曜、祝日お一人100円でご乗車になれる配送定期券制度を実施しております。運賃の支払いは現金に限ります。どうぞご利用ください。西武バスでは環境に優しいエコドライブを推進しています。終点、信号待ち、交通渋滞などでエンジンを停止することがありますので、お客様のご理解をお願いいたします。右になります。ご注意ください。
京郵便局です。次は田無駅、生産資料専門のデリー福岡ロークリニック入り口、田無駅リフト家庭教師のいいとこ取り、東京米差指導学院入り口でございます。同日祝日号診療の山本眼科は明日3階にございます。西武新宿線はお乗り換えでございます。次止まります。バスが止まるまでお待ちください。お嬢様でした。田無駅です。